皆さんおはようございます。ただいまのプクリン島の時刻は2020年4月18日では、本日のお知らせです。本日はキャンプサイトに宿泊のお客様が来られています。よし、朝からスカウトに行くぜ。どんなお客様なのか楽しみだぜ。ミオくん、誰だ？見えないぜ。おお、黒ベイじゃないか。傷ついた時、前向きになれるリアクション。ハートが割れたわね。失恋ブークスクス。何かおかしいか？あんたには無縁だと思っただけ。そうだな、振られることなんてないからな。そうね、振られるような状況にならないものね。ずっと一人ぼっちだから。そうでもないと思うぞ。そうだった。この島にいる時はみんな優しくしてくれるものね。よかったわね、あなたにぴったりな世界がこんな身近にあって。島のみんな大好きだぜ。おはようございます、キングさん。キングさんは頼もしいな。百獣の王も襲ってこない優しい世界。ね、猫だ。この島に移住してきて猫と会うのは初めてね。見知らぬ猫も見かけないな。リストラされたんでしょうね。世知辛いな。ジョイさんは島を気に入ってくれたようね。猫だし是が非でもこの島に来てほしいぜ。ジョークで滑る？あんたもつまらないギャグを言うから、気が合うんじゃないかしら。ギャグなんて言ったことないぞ。水玉レインコートをかけたゲームだって。ジョイさん勝負だぜ。複雑なルールなのかしら。ハートダイヤスペードクラブ4種類の絵のカード。色を当てるのか。4分の1じゃなくて2分の1なんだな。トランプを切る手つきがベテランね。見た目もマジシャンみたいだな。島に来たら楽しませてくれそうね。赤か黒か決めた？迷わず赤だぜ。マリサの負けね。レインコート欲しかったぜ。次は必ず勝つぜ。手品だったら絶対勝てないわよ。怪盗の服に似合う帽子を買いに来たぜ。怪盗の服なんてあるのね。この帽子なんてどうだ？どちらかというと探偵っぽいけど。これに決めた。あんたのセンスを疑うわ。確かにバランスが良くないな。よし、試着室で何か合うものを探そう。なんか桁違いなものがあるわね。120万ベル。王冠。これは怪盗の服にぴったりだな。盗んで帰るっていう意味ではぴったりね。試着したまま帰ろうかな。そんなことをしたらタヌキチにバラバラにされて、ピー。どうだ、この訪問着よく似合うだろ。怪盗の服は、まだ刺すから着るのやめるぜ。そして平和な一日が終わった。皆さんおはようございます。ただいまのプクリン島の時刻は2020年4月19日では、本日のお知らせです。今日プクリン島にフラッペさんジョイさんじゃなくて、あ、昨日の夜離島に行ったら色違いの坊ちゃまが。勝負に負けた腹いせに離島にスカウトしに行きやがったな。お便りが来てるな。何か買ったの？珍しいものを買ったぜ。 OK ゲームマシーン。ああ、ポケモリと連動するとタヌポートで買えるようになるんだぜ。ポケモリなんて遊んでたの？ああ、3日で飽きたけどな。出たリアル3日坊主。それじゃあ開封の儀行くぜ。何これ？図柄が揃うと大当たりのやつだろうな。タヌキが揃うと罰金とかありそうね。危なかった。早く部屋から出ましょ。日曜日の朝といえば株でしょ。貯金を下ろして柵の中に置けるだけ買うぜ。
早く株の売買をしなくていいような生活がしたいぜ。裕福になってもドキドキしたくて毎週買ってそうね。おはよう、ウリさん。楽しみにしてたぜ。今日の株価は97ベルだけんど、安い全力買いだぜ。買い値なんて関係なく全力買いでしょ。今週は結構ベルに余裕があるから、柵の中を埋めることができたぜ。何往復したの？4往復だぜ。結構大変ね。株動画は縮小気味だから今回で終わりね。慌ててどこに行くの？新しい住人が来たら挨拶をお忘れなく。どんな人なのかしら。床と壁紙のセンスが、いかにも氷の国から来ましたという感じね。雪の結晶のセーターもいい味出してるな。明るい子だな。暗いあんたにはお似合いね。そうかな。お邪魔のようだから今日のところは。ちょっとはガツガツ行きなさいよね。まだ初対面なんだからな。帰り道に拾った。豪華な装丁の本ね。高そうなものといえば、キングさんだ。扉も豪華ね。すごいお金持ちの部屋ね。金額は知らないけど高そうなのはわかるな。この本はキングさんの落とし物だろ。違うの。桃子のなのか？なんでそんなこと知ってるの？二人の関係はあれなのね。どんな関係だ？うふふ。いたいた。桃子めっちゃ喜んでるわよ。まだ話しかけただけだぞ。キングさんが言ってたけどこの本は桃子の落とし物か。キングさんの言ってたことは本当だったな。金持ちだものね。金持ちが関係あるのか？どうかな。マーブルワンピースゲットだぜ。早速着替えようか。何か微妙ね。そうだな。せっかくもらったけどあんまり着ないかな。住人も増えたことだし島評価を静江さんに聞いてみるぜ。この二人は24時間働いてるわね。でも、タヌキチが自ら率先して不眠不休で働くとは思えないわ。あ、わかったわ。タヌキチは実は三つ子で三交代で働いているに違いないわ。静江さんを倒れるまでに救ってあげないとな。島評価低すぎ。何がいけないんだろうな。住人は結構増えてるのにね。感想を聞こうじゃないか。雪だるま的？なんだかよくわからないな。人注目足りないそうよ。魅力あふれる景観か。この島はフルーツの木ばっかりで全く飾ってないものね。フルーツはベル稼ぎの手段だからな。気になる点？物で散らかってるそうよ。不要なもの？散らかってて不要なものといえば、株しかないでしょ。処分しなさいって言われたわね。そんなこと言うなら株を置いてもいい場所を作ってくれよ。静江さんに言ってもしょうがないでしょ。静江さんに頼むのはもうやめたぜ。任天堂のアップデートを期待しましょ。何を始めるの？島メロディを変えるぜ。何のために？静江さんが歌わなさそうな歌を歌わせるんだ。ただの嫌がらせじゃないの。島メロディにすればどんな歌でも歌ってくれるんだから別にいいだろ。完成だぜ。何を歌っても可愛いな。大ヒット確定だって。それで何の歌なの？ボクサス天使。ご視聴ありがとうございました。